私はマリ、31歳の兼業主婦。義実家に住んでいて、姑からは結婚当初から毎日のようにいびられていて、疲れるったらありゃしない。マリさん、どうして言われたことができないの？さっき掃除してって言ったじゃない。もうすでに終わってますけど。これが終わったって言えるの？部屋がぐちゃぐちゃじゃない。あれ、ちゃんとしたのに。こんなに大量のゴミも落ちてるのに、やったなんてよく言えたものね。目が悪いんじゃない？なんてことはしょっちゅうある。よく起こることだから、注意してお母さんのことを観察してみると、私が終わった後に散らかしたり、ゴミ箱の中にあるゴミを出して、私をいびるためにわざわざやっていることが分かった。私が完璧にやった後に、お母さんがまさかこんな一苦労をしているなんて。お母さんも暇だな、なんてのんきなことを思いながら、また私はせっせとまた同じところを掃除する。文句を言ったらいいじゃないかと思うかもしれないけど、もうとっくの昔に諦めている。私がしたって証拠はあるの？ないのに言いがかりはよしてちょうだい。でも他には考えられないんですが。自分の無能具合を人に押し付けるなんて性格悪すぎるわ。そんなんだから料理もまずくなるんじゃない？今それ関係あります？料理には人の心が映るものよ。だから味が濃かったり薄かったり偏りが激しいの。私みたいに完璧な女になってもらわないと困るわね。私はいつも分量を変えてませんよ。ちゃんと測って入れてるので味が変わる心配はありません。私の舌がおかしいって言いたいわけ？そうですね。いつも違う味に思えるっていうのならそうかもしれません。憎ったらしいこと言いやがって。本当に可愛げのない嫁。お母さんがいつもいびってくるから仕返しに少し言いまかすくらいいいだろうと思い、これぐらいは反抗している。でもへこたれない私が面白くないのか、だんだんといびりの度合いが大きくなっていって、さすがに辛く感じる。だから5歳になる息子のユーマと愛犬の花が唯一の癒しだ。夫の拓也はお母さんと仲がいいから相談しにくいし、お父さんは今病気で入院中だから余計な心配はかけられない。私は我慢する以外の選択肢は今のところなく憂鬱になっていた。そんなある休日のこと。拓也は休日出勤で家を空けていて、家でくつろいでいたのだけれど、私は体調が優れず、昼寝をしたいと思い、お母さんに了承を得ることに。すみません。10分ほど休憩させてください。まあ仕方ないわね。風邪でもひいたんだったらゆっくりしなさいな。普段なら嫁が休むなんてダメだなんて意味のない長くて辛い説教が始まるはずなのに、今日はすんなり了承を得れた。おかしいなと思ったものの、頭痛がひどく体がだるいからそんなことどうでもいいとすぐにソファーに横になる。それから思っていたよりも疲れていたのか、10分以上経って起きるとお母さんはリビングの椅子に座ってテレビを見ている。いつもならすぐに動けとか言ってくるのに、本当に今日は不思議だと思いながらも家事の続きをすることに。するとお母さんが優しい声で話しかけてくる。マリーさん、もう起きて大丈夫なの？はい、まだ掃除も終わってないですし、すぐにしますね。そう、今日はゆっくり休んでいても大丈夫よ。
どうしたんですか急に。変なものでも食べたんですか？失礼ね。私はいつも通りよ。優しく喋りかけてくるお母さんに、私は気持ちが悪いと本気で感じてしまった。だからおかしなものでも食べて体調が悪いのかとも思い言ったんだけど、そうでもないらしい。むしろ私が言った言葉に普段通り叱ってくる。やはり気のせいだったのかと思い、掃除機を取りに行こうとすると、またお母さんが話しかけてきた。マリさんはいつも家事と育児ばかりで自分の時間を作っていないでしょ。たまにはもっと休んだらどう？本当にどうしたんですか？いつものお母さんとは全く違うから気持ち悪いんですけど。私のどこが気持ち悪いって言うのよ。やっぱりお母さんはそう騒いでいる方が普通ですよね。でもすみません。今日は本当に頭痛がするので静かにしてくれますか？あなたのせいでいろいろと台無しよ。何がですか？なんでもないわ。それよりも疲れているんだから座りなさい。掃除は私がやっておくから。でも。ママ、大丈夫？おばあちゃんの言う通り休んだら。ママ、さっきよりもしんどそう。ユーマ、ありがとう。じゃあ、もう少しだけ休もうかな。私はユーマにも心配され、言われた通りにもう少し休むことにした。子供にも心配されたらダメだなと自己管理ができていない自分を叱りながらも、やはりお母さんの態度が気になる。私を休ませてどうする気だとじっと見てみてもニヤニヤしているだけで何もしてこない。椅子に何か仕掛けているのかとも思ったけど、特にこれといってあるわけではないから、私に優しくしたい気分なのだろうか。そう思いながら椅子に座ると、お尻に違和感が。いった！ママ、どうしたの？お尻が痛い。何？マリさん、驚きすぎや。座った瞬間、お尻に痛みが生じたと思って立ち上がると、だんだんとお尻から血が出てきた。すぐに履いていたジーパンを脱ぎ、ユーマに確認してもらうと、お尻が切れてると言われ、鏡を持ってきてもらって確認すると、本当に皮膚がパックリと切れてしまっていた。急いでタオルで止血し、一応血は止まったものの、私は念のためタクシーで病院に向かうことにした。その間、ユーマは私の心配をして焦っているのに、お母さんは私を見て大爆笑している。この人、絶対に何か知っている。というか、何かしたんだろう。私はタクシーを待っている間にジーパンを調べると、後ろポケットからカッターの刃が出てきた。なんでこんなところにカッターの刃が？私は恐怖を感じたまま、やっと来たタクシーに乗り込んだ。お母さんとユーマも一緒に病院まで来てもらい、私は数針縫うことに。治療が終わり、家に帰ってもまだ笑い続けているお母さんに、私は詰め寄った。お母さん、ポケットにカッターの刃を仕込んだのはお母さんですよね？そんなこと知らないわよ。言いがかりはよしなさい。じゃあ、なんで私のポケットにあるんですか？おかしいですよ。自分で入れたんじゃないの？証拠もないのに人のせいにしないで。私が騒いでいるのに笑っているのが何よりの証拠じゃないんですか？マリさんが面白い驚き方をするからでしょ。私がお母さんを問い詰めても笑ってごまかそうとする。するとユーマが私の服の裾を引っ張り話しかけてきた。ママ、ママが寝てる間にね、おばあちゃんがママのポケットに触ってたよ。ということはやっぱりお母さんがやったんですね。もしかしてそのために私に優しくしたんですか？
何言ってるの。子供の言うことを鵜呑みにしないで。ユウマが嘘をついてるとでも？ゆうまちゃんはまだ5歳なのよ。嘘をつくことだってあるでしょ。ユウマは本当に入れてたところを見たのよね？触ってたのは見たけど、何をしてたかはわからない。ごめんなさい。ほら、私がしたっていう証拠はどこにもないわよ。でも、私がしたって証拠がないのに、人に罪をなすりつけるなんてどうかと思うわ。お母さん以外に誰がこんなことをするって言うんですか？自分で間違って入れたんじゃない？カッターなんて最近使ってないし、ユウマもハナもいるのに、むき出しの歯なんて絶対におかしい。ねえ、謝罪は？早くこの場で土下座しなさいよ。私を疑ったことに対して詫びてちょうだい。でも、まだ完全に疑いが晴れたわけじゃないですよ。はあ、何言ってるの。私はしてないって言ってるのにまだ疑う気？姑である私を疑うなんて本当に不出来な嫁ね。今すぐ土下座して謝りなさい。お母さんは私にものすごい勢いで怒鳴ってきた。絶対にお母さんがしたと思うのに、確たる証拠がないのだからどうしようもない。そう思っていると、この状況を打破してくれる人物がやってきてくれた。マリ、出血して病院に行ったって聞いたけど大丈夫だったか？拓也、帰ってきてくれたの？仕事は大丈夫？ちょうど仕事も終わったし、じっとしてられないよ。それでどこを怪我したんだ？私はさっきまでのことを拓也に話した。すると拓也もお母さんが怪しいと思ってすぐに問い詰めたのだけれど、お母さんは同じように白を切るばかり。ここまで私が怪我をしているのに笑っていられる人が犯人じゃないわけがないのに。そんなお母さんの様子を見て、拓也は思い出したかのように声を上げた。そうだ、ペットの見守りカメラを見てみよう。そこに映ってるかもしれない。そうね、そういえばそれがあったんだった。忘れてたよ。何それ？この間買ったんだよ。マリも平日は働いているし、昼間の花の様子を見たいって話になったんだ。聞いてないんだけど。私がいるんだからカメラなんて必要ないでしょ。母さんだって昼間外に出ることが多いだろ。それに今度町内会の人たちと旅行に行くとか言ってたし。だからちょうどいいから買おうかってことになったんです。本当に買っててよかった。じゃあ今すぐ見ようか。ちょっと待って、見なくてもいいじゃない。私は何もしてないんだから。マリさんが勝手にしたことなのよ。それは見たらわかることだろ。本当に母さんが何もしてないんだったら無実を証明できるんだからいいじゃないか。拓也の発案で見守りカメラを見ようということになった。でもお母さんはすぐに遮ろうとする。ここまで私たちに見せようとしないんだから怪しすぎる。私たちはお母さんの静止を無視して録画された映像を見ることに。映し出された画面を見てみると、ソファーで寝ている私に近づいていき、ジーパンの後ろポケットにカッターの刃を入れるお母さんの姿が映っていた。やっぱり犯人はお母さんだったか。私は確信していたけど、まさかこんなことをするなんてと映像を見てさらにショックを受ける。そんな私を見てか、さっきよりも拓也は怒りをあらわにしてお母さんを怒鳴った。何をしてるんだよ母さん。マリに何か恨みでもあるのか？なんでそんなに怒るのよ。ちょっと怪我しただけじゃない。ちょっとどころじゃないだろう。本当に怖い。まだカッターの刃が小さかったからこれだけで済んだけど、もしもっと大きかったらと思うと。何針も縫ったんだろう。怖かっただろうに。マ
ママ、大丈夫？ユーマ、ありがとう。大丈夫よ。母さん、どうしてこんなひどいことができるんだ？何かあったのなら言葉だけで解決するのが普通じゃないのか？マリが何かしたのなら言ってくれ。何を言ってもマリさんはへこたれないからこうしたんでしょ。どういうことですか？私は意味がわからず聞き返した。へこたれないことの何がいけないことなのだろう。拓也も同じ気持ちだったようで何も言い返さず、お母さんの次の言葉を待っている。そもそも嫁というのは姑の道具でしょ。それなのに面白みもなく私の言葉に反抗しておかしいじゃない。何をしてもへこたれないし反論までしちゃって本当に嫌になる。これじゃストレス発散もできないわ。お母さんの言葉に私たちは唖然としてしまった。この人は何を言っているのか。今まで散々嫁いびりをしてきたのに、私に対して文句があるって？私の方が文句があるに決まってる。毎日拓也の前以外だと私をこき使って、自分はソファーでくっちゃ寝して部屋を散らかしたり遊びほうけているじゃないか。それにお母さんの言うことをすべて聞いて、毎日仕事が終わっても家事やお母さんの世話をしていたのに、それをへこたれないから面白くないだと？ふざけるのも大概にしろ。私はお母さんの道具でも何でもない。こんなことを言うこの人は本当に人間かと疑うレベルだ。私がふつふつと怒りがたまり爆発しそうになっていると、先に声を出したのは拓也だった。ふざけるな！母さんは自分が言っていることが分かってるのか？何よ、私は正しいことを言ってるでしょ。どこがだよ。冗談でも済ませられないことを言ってることに気づかないなんておかしいよ。この家で暮らしてゆくのならお父さんのいない今、私の言葉が全てなの。絶対に従わなくちゃいけないことなのに、それがわからないっていうの？私に怒ること自体お門違いだわ。母さんは間違ってる。なんでこんな意味のわからないことを言えるんだ。そもそもマリは母さんの道具でもおもちゃでもない。嫁が姑のために行動するのはずっと昔から変わらないことだって知らないの？無知って怖いわね。いつの時代のことを言ってるんだ。これだから昔の人間はとか性格が悪いとか言われるんだよ。誰が言ってたのそんなこと？父さんだよ。母さんは性格が悪いからマリと仲良くできるか心配だって結婚前に言ってた。あのクソじじい。性格が悪いと言われたことでお母さんはムカついたのか、お父さんに対して怒りをあらわにした。心配されていたのかと少し嬉しくなったが、今はそれどころじゃない。私も言いたいことを言わなければ。私はお母さんのために言われたことをたくさんしてきました。でもそれはお母さんの道具になりたいとかじゃなくて、仲良くしたいからだったんです。なのでそんな風に言われるのは我慢できません。私に気に入られるために道具になるんでしょ？同じことじゃない。違いますよ。私は家族として認められたいから今まで努力してきたんです。それなのに8年間、そんな風に思われていたのがすごく悲しい。マリの言う通りだ。母さんのストレス発散のためにマリと結婚して同居したわけじゃない。今までは俺は仲良くしてくれてると思って安心していたのに、まさかこんなことになって悲しいよ。ごめんなさい。努力したんだけど。マリのせいじゃない。全部母さんが悪いんだ。私は一切悪くないでしょ。母さん、このまま一切反省せずに気持ちが全く変わらないのなら、俺は母さんと同居を解消する。なんで
でそんなことを言うの？マリにひどいことをしたんだから当たり前だろ。母さんがやったことは冗談なんかで済ませられない。犯罪だぞ。そんなことないわよ。マリさんが大げさに騒いだだけじゃない。どこがですか？大量に血が出て何針も縫ったんですよ。そんなの運が悪かっただけでしょ。そんなことで言われてもね。本当に謝る気はないんだな。マリ、今から3人で住めるところを探そう。そうね。ちょっと待って。本気で別居する気？さっきからそう言ってるだろ。やめてよ、そんなの嫌。でもここまでするってことは私といるのは嫌なんですよね。私の世話をする人がいなくなるじゃない。それに拓也とゆうまちゃんがいなくなるなんて悲しすぎる。俺は母さんの本性が知れて、もう一緒にいたくないと思ってる。なんて言われようとこの気持ちは変わらないよ。私も今回のことでもう我慢の限界です。身の危険も感じるのでこれ以上一緒にいたくありません。さすがにこれ以上のことはしないわよ。どうでしょうか。いつか食べ物に変なものを入れられる気がしてなりません。しないって言ってるでしょ。私たちはお母さんにこれからは別居することを伝えたのだが、やはり拒否された。自分の世話なんて自分で何とかしろと言うが、全く引いてはくれない。むしろ余計に私たちが悪いだの、年寄りに敬意を払えとか言ってくる。こんな人に払う敬意なんて何もないのに気づかないのか。どうやってこの人を黙らせようかと思っていると、ユーマがしゃべり出した。おばあちゃん、やったらダメなことをしたらごめんなさいしなくちゃいけないんだよ。幼稚園でも先生が言ってたんだから。そうだよな。ユーマの言う通りだ。ユーマよりも60歳以上年上なのになんで知らないんだよ。お母さんはユーマと拓也に言われて顔を真っ赤にして口を閉ざした。5歳の孫に言われてしまったら恥ずかしいにも程がある。私はその隙を見逃さず、またお母さんに話しかけた。お母さんとはもう関わる気はありません。今後何があっても絶対に会いません。もちろんユーマにも会わせません。そんなこと許されると思ってるの？俺もマリと同じ意見だ。母さんとは一生会わない。金も毎月渡してたけど、これからは一切渡さない。そんなの嫌よ。年金だけじゃ困るわ。それにゆうまちゃんもおばあちゃんに会えないの悲しいわよね。ママに変なことするおばあちゃんなんて嫌いだもん。お母さんはユーマの言葉にショックを受けたようだ。毎日ユーマを可愛がっていたけれど、ユーマはそこまでお母さんに懐いてもいなかったのを気づいてはいなかったのだろうか。ユーマの前で私をいびっていたんだから、どう思われるかわかるだろうに。お母さんは孫に嫌われている事実を知り、悲しさで目に涙をためそうになっているのだけれど、それ以上にお母さんにとって辛いことを私たちは言うことになる。お母さん、今回のことで私は被害届を出させてもらいます。なんでそんなことするの？私から全てを奪う気？それだけ私は怖い思いをしたってことです。そんなのあんまりよ。やめてちょうだい。お母さんのやったことがどれだけ悪いことか理解してください。逆の立場だったら絶対にお母さんだって被害届を出すでしょ。そんなのしないわ。私は相手の人生を狂わすようなことしないもの。そういうことを考えられる人は人をいびったりしませんし、ましてやカッターの刃なんてポケットに入れません。
悪かったわ。ごめんなさい。だから、お願いだからやめてちょうだい。拓也も、マリさんを止めて。私が捕まったりしたら、拓也も困るでしょ。全く困らない。確かに、ユーマの将来に関わるかもしれないけど、悪いことをしたらどうなるか、今からきっちり教えることも教育だ。そんなの間違ってるわ。マリさんだってちゃんと生きてるし、すぐに治療も終わったでしょ。何も問題はないじゃない。どこがだよ。俺はマリの気持ちを考えれば被害届だけじゃ済まないだろうと思ってる。もちろん慰謝料も請求するよ。本気で言ってるの？ああ、もちろん。ごめんなさい。私が悪かったわ。だからそんなことやめて。もうひどいことはしないから私を許してちょうだい。お母さんは泣きながらそう言って私たちに許しを請うてきたけど、もう遅すぎる。私も拓也も許す気は全くないからすぐに警察署に行って被害届を出した。その後、すぐにお母さんは警察に連れて行かれ、傷害罪で逮捕されることに。これで楽しみにしていた町内会の旅行には行けなくなってしまった。そもそもお母さんは今回のことでご近所で嫁いびりがひどいと噂になり、完全に嫌われてしまったのだけれど、それともちろん弁護士を雇って慰謝料を払ってもらうことになっている。お母さんは慰謝料を貯金と足りない分はブランド物を売って払うことになり、家にはお母さんのものはほとんど残っていない状態になった。お父さんはもうすぐ退院だったこともあり、お母さんがやらかしたことを教えるとすごく怒ってくれた。わざわざ退院した後にお母さんに面会しに行き、面会時間のすべてを説教に使うほどだ。相当頭にきたんだろう。それと離婚もすると言ってお父さんはお母さんと離婚した。それから私たちはすぐに新しい家を探し始めることに。もちろんお父さんも一緒に住むことになっていて、義実家を売り払い、そのお金で新築一戸建てを買うことができた。だからお母さんが出所した時は帰る場所はどこにもなく、一人寂しく暮らすことになるだろう。私たちは今、新しい家でのびのびと暮らしていてとても気分がいい。まさかペットの見守りカメラがあんなところで役に立つとは思わなかったけど、本当にあってよかった。しばらくして怪我も完治したから今は気軽に椅子にも座れるし、お母さんからのストレスもなくなり、いいこと尽くしだ。